はい、皆さんおはようございます。幸姉です。今日はね、雨です。また雨。まあでも天気予報では今日はもう少ししたら晴れ間が見えるというような天気予報なので、頑張って。また北部の方の国頭村、国頭郡ですね、今回は、国頭郡の方にあります又吉コーヒー園というところにですね、キャンプ場が何区画かありますので、そちらの方にね、今日は行きたいと思います。コーヒー園自体もね、ちょっと見てみたいなと思いまして、コーヒーの摘み取りがあるらしいので、そちらの方もまあできれば様子見ながら参加したいなと思っております。はい、ではね、今日ちょっと朝なので混みそうなので、ちょっと早めに出たいと思います。はい、やばいです。めちゃめちゃ雨降ってきました。なんかね、沖縄の天気って本当変わりやすいよね。もう天気予報本当当てにならない。はい、またね、懲りもせず巨田の駅に寄っています。はい、でここで少しだけ食料っていうか、まあ、パンをね買って、私の好きなまたまた島らっきょうをね買ってきたんですけども、パイナップルとかね買ってきました。ちょっとまだ時間があるので、多分、あとまだ 4,50 分ぐらいね、今何時かちょっとよくわかんないけど、はい、4,50 分ぐらいあると思うので、またまたちょっとお腹が空いた。よくお腹空くよね。で今度はアグー豚のコロッケをね買ってみました。いろいろね、新鮮な野菜とか面白いものがたくさん置いてあっていいんですよ。で2階にはね、展望じゃないけど海が見える、ちょっとごちゃごちゃしてますけど海が見えるような食べるところもあるので、すごいいいですよ。ぜひぜひ寄ってください。じゃあいただきます。これだこれだこれだ、着いた着いた、着きました。うわ、結構止まってるよ。あー、かっこいい、かっちょえ。又吉コーヒーファームです。又吉コーヒーファーム到着しました。素敵な感じです。はい、こんなところを、コーヒーやね、コーヒー園もね見学できるらしいです。ここですね、コーヒー園。今ここなんで、こう行ってここら辺テント張る、ここがロッジですね。
ちゃ暑いんだけど。この暑さ、死にそうな暑さやな。めっちゃ暑いこれ。40度ぐらいある感じやな。背中がめっちゃ暑い。完了。ピン。はい。はい。とりあえず。長いな。鳥の声がする。はい、とりあえずカーサイドオーニング貼りました。こんな感じです。もう今日はね、暑すぎてね、天気いいんだけど、天気が良すぎてもう今日は外に出しましたね。焚き火も今日できるからね、嬉しいです。はい、とりあえず蚊もね、出るんじゃないかなと思って、蚊取り線香も用意しましたけれども、はい、なんと33度。今来てるのがここです、又吉コーヒー園。なんかいろいろね、アドベンチャー的なこともね、やってるっぽいです。例えばバギーアドベンチャーとか、すぐそこがねバギーの場所なんだけど、多分バギーのお客さん来たらちょっと音がねやかましいかもしれないけど、とジップラインとかもねあって、あとコーヒー豆の焙煎体験とかもねあるみたいです。風が吹くと気持ちいい。はい、今日はね竹を張りました。あの雨が降ってもいいように焚き火するときにね。ここはもうコーヒーの農園になってるんだ。ビニールハウスだ、この奥がバンガロー。こんな感じですね、バンガロー。バンガローもたまにはいいかもしれない。わー素敵。わー、ここ海が見えるんだね。すごくね、いいね。CD のサイトがいいですね。誰もいなければ、海も見えるし、素敵。ここは何？オープン。ヤンバルに抱かれるログハウスの宿。あ、宿なんだ。で、ここはみんなの広場。子供たちが来た時に遊ぼうかな。ね、これ自己責任ブランコ。さっきのところかな。で、ここは炊事場ですね。で、トイレ。あ、ここら辺に来るとちょっと。
はい、お昼結構チェックインがね10時で早かったので、パーキングで、高速のパーキングで親弁当をね、紅芋飯っていうのをね買ってみました。紅芋と何があったんだっけ、ちょっと忘れちゃったけど、もうだいぶ冷えちゃったけど、はい、こんなお弁当です。はい、ゴーヤチャンプル、あーいいね、すごい綺麗、色がこの鳥ね、泣き出すとね、長い。ちょっと食べてみよう、美味しそう。いただきます。すごいインスタ映えするゴーヤ、いただきます。うん、この紅芋のご飯、なんか色がすごい鮮やかで綺麗だね。でもカロリー高そうだね、芋だから。うん、うまい。はあ、もう沖縄のこの暑さ耐えきれない。もうバスタオル、タオル出して顔真っ赤っかだね。靴なんか履いてられないから、もうスリッパに、靴下脱いでスリッパに履き替えた。暑い、暑い、マジで30度超えてるから。いいでしょ、飲んじゃって。まだお昼過ぎだけど。はい、乾杯で、ビアナッツ。食べかけだけど、沖縄限定うまいかレモン味、これ美味しいんだよね。塩漬けのらっきょうとお醤油と削り節のセット、これを混ぜ合わせます。出来上がり。酒飲む人はね絶対好きだと思う。これやみつきになるからね、やばいよね、こんな感じ。うん、おいしい。チャイスパイス、鳥の声がいいね。こんぐらいで十分かな、多分。結構ね、うん、松の枝とかねあってよく燃えるんじゃないかなと思います。仕掛け作業完了。じゃあこれからセッティングしていこうかな。え、まだ暑い。バグが、バグがいるかもしれない。燃えかすを持ってきました。こんな感じのモック、結構ね便利、なかなか使える。沖縄の木、こんな感じです。風が気持ちいい。あ、風が涼しい。
ちょっと行儀が悪いけど気持ちがいい。だいぶ涼しくなった。さっきよりは。さっきはもう死ぬかと思うぐらい暑かった。